彼女んちの猫、遊びのスイッチは髪をぐしゃぐしゃにする音。それまで爆睡してても、シャキーンって起き上がる。彼女は猫の目線を確認しながら、シュッと効果音付きで、髪を左右にフリフリ、たまにフェイントをかけて、ホイッと投げると、猫はバリケードをジャンプで乗り越えて、全力ダッシュ、回収、彼女に返却。このループを、肩で息するまで延々リピート。おもちゃより楽しいらしく、もう6年続いてるらしい。猫はオスで、夜は彼女の肩を枕にしてすやすや、俺よりポジションいいな。で、俺がいない時は、彼女が猫に赤ちゃん言葉で話しかけてるのを、俺はちゃんと知ってる。〇〇タン、引きつきようとか、テンション高めで言ってるの、聞いたことある。でも、俺の前では絶対にやらない。多分照れてるんだろうな。気づいてること、もう少しだけ気づかないふりしておこう。なんか、そういうのも好きだから、